はい、皆さんこんにちは。たまらないテレビのたまらです。新型コロナのワクチンの接種を受けてきました。하셨고 앞에서 부작용을 한 15분 정도 볼게요. 아, 네, 알겠습니다. 감사합니다. 私が打ってもらったのはファイザーなんですけれども、やっぱりそのワクチンの数が限られてるんじゃないですか。ですのでこれ接種する日にちを決めるのとか、そういう予約を受けてから接種をしたものなんですけれども、私は今8月の末に受けたんじゃないですか。それで私がまた2次の接種は10月の中旬、今日が1次の接種なんですけれども、あれこれなんか副作用があるということをニュースでも見ましたし、また周りからもちょっと噂ことを聞いたんですけれども、まあ考えたより普通です。もう副作用もないみたいです。はい、よかったです。私注射怖がらないタイプなんですけれども、はい。ワクチンの接種が終わってからも普通に帰るんじゃなくて15分間病院にいながら、ちょっと変な様子はないのか、はい、変わったなんか副作用はないのか、それをちょっと一応見てから、15分経っても何もなかったら、はい、いいですよ、帰宅してくださいとか言われるんですけれども、なんかどっちかというとですね、やっぱり刺されたからかな。
こう腕の方がですね、結構こう力があんまり入んないっていうか、またこうなんか、ちょっとだけこう肩が凝っちゃってる気がするんですね。はい、こういう風にですね、ソウル市からのパンフレットがありまして、はい、こんな形をしてますね。はい、後ろにも、はい、こういうようにちゃんと説明をしてくれるんですけれども、まずはですね、接種後3日間は禁酒ということですね。はい。禁酒なんですし、3日間はちょっとこう運動禁止ですね。はい。運動はもうそもそもやらないですけれどもはい、運動禁じられてますし、3時間以上ちょっと観察っていうか、はい、自分の体の異変はないのか、そういうのをちょっと考えながら、見ながら、はい。それでいろんなこう異常症状っていうか、はい、いろんなこう接種の後の異常、注射を受けたそちらにこう腫れがあるのかとか、また痛みはないのか、発熱とか、発熱ないです。はい。熱は出してません。それとか、吐き気がするのか、頭痛とか筋肉痛とかがあるのかとか、また、こう、接種した部分からのもう出血があるのか、またアレルギーの反応があるのか、疲れ気味があるのか、そういう異常反応に関してのパンフレットなんですけれども、疲れ気味はあるのかもしれないです。シャワーが浴びれないんですので、もしワクチンの接種をする方々は、事前にシャワー浴びてからいてください。韓国は現在ですね、コロナ危機段階が4段階になってまして、午後の6時以前まではマックス4人まで集まってもいいんですけれども、その以後は2人までです。だから、もし食事をするんだとしても、1人か2人しか食堂に入れないんですね。韓国の政府はですね、高齢者の皆さんが9割、また成人のみんなが8割以上予防のワクチン接種が終わったらですね、with コロナですね、新規の感染者を防ぐような貿易システムから中小のそういう感染者を管理する、そういうシステムに貿易システムが変わるっていうことです。感染されても仕方はないから、その治療にもっと力を入れる、はい、っていうことですね。私がコロナのせいで仕事を失って、またこの YouTube の世界に入ってからももうすぐ1年になりますけれども、そうですね、最初ここまで長引るとは思わなかったんですので、みんながもうすぐでこのコロナが終わるよ終わるよ頑張ろうみたいな、もう一我慢みたいな風にしてきたんですけれども、そうですね、どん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 なんかこうちょっとウイルスが変わって変異のウイルスが出たり、再感染されるとか、もう本当に後が読めなくなるぐらいのそういう状況なんですので、いつになるとこのマスクのなしの普通の生活に戻るんでしょうかね。無事で平安な生活を過ごしてください。それでは次回も、ドバヨー。